コパイロット1強時代は終わったって聞いたけど、じゃあ今は何が一番強いん？実はそう単純な話じゃないんだよね。どういうこと？ 2026年にフランスから出てきたミストラル5ってツールがアンスロピックの最新モデルに迫る性能を半額以下の値段で出してきたの。半額以下で同じくらい強いってことは、もうそれが一番ってことちゃうん？それがね、性能、コスト、自由度っていう3つの物差しで比べると、実は三者三様で選ぶ理由が全然違うんだよね。3つの物差し？なんかややこしそうやな。今日はクロードコード、コーデックス、ミストラル5の3つをその3つの軸でちゃんと整理してみようか。おう、それなら自分がどれを使えばいいかも分かりそうだね。最後まで見れば自分の状況ならどれを選ぶべきかがはっきりわかるはずだよ。きなこもっちーのテック深掘り。今日も一緒に深掘りしよう。ちょっと待って、このバイブって前からあったルシャのことだよね。中身は同じなのに名前だけ急に変わったってこと？そう、実態は同じ製品だよ。ルシャ自体は2024年2月に登場したサービスなんだけど、この1年で結構歴史があって、2025年の年末から順番に整理して話していくね。そんなに前から準備が進んでたんだ。僕全然知らなかったよ。じゃあそもそも最初は何から始まったのか、順番に詳しく教えてよ。2025年12月9日、ターミナルで動く開発者向けエージェント VibeCLI がオープンソースで、推論モデルのデブストラル 223B パラメータも同時に公開されたの。オープンソースってことは、あの中身が無料で誰でも見れて、しかも自由に改造したり配布までできてしまうやつのことだよね。次の節目は2026年4月29日、次世代モデルミストラルミディアム 3.5 とクラウド上で動くバイブリモートエージェンツが同時に発表されたの。全然知らなかったよ。じゃあ本丸のルシャは結局どうなったの？気になってきたから早く教えてよ。2026年5月22日、そのルシャがそのままミストラル5へ正式にリブランドされて、プロチームエンタープライズ向けに一般公開されたんだよ。つまりいつも使ってた日常業務用のチャットアプリとコーディング専用の開発エージェントがとうとう一つにまとまったってことを？そう、しかも中身はワークモードとコードモードっていう2枚看板になっててね、他社が業務用と開発用を別々の製品に分けてるのをバイブはあえて一つに統合したの。秘書モードと職人モードみたいな感じ？秘書はちゃんと許可を取ってから動いて、職人は黙々と作業に没頭する、そんなイメージでいい？その例え的確。ワークモードは計画を立てて承認をちゃんともらってから動く秘書型、コードモードはクラウド上で黙々と作業する職人型だよ。そういえばそのミディアム 3.5 のベンチマークスコアってすごく優秀そうに見えたけど、 AI 業界だとよくある話で、額面通り信じていいものなのかな？名前とブランドの話はこれくらいにして、次はいよいよ肝心の中身、実際どれくらい賢いのか、具体的な数字でしっかり確かめていこうか。じゃあそのバイブってやつ、もう世界で一番賢い AI なんちゃう？数字だけ見たらそう見えるで。その気持ちわかる。さっきのあのスコア、額面通り受け取っていいの？って疑問、ここで答えていくね。 SWE ベンチってのは実際の GitHub のバグ修正を AI にやらせてテストが通るかで採点する厳しい試験なの。宿題の丸付けみたいなものだよね。それでミディアム 3.5 は何点だったの？ 77.6%、クロードソネット 4.5 の 77.2% をわずかに上回ってて、フロンティア級とほぼ互角なんだよ。ほんまや、すごいやん。これもう最強候補ちゃう？前のモデルでブストラル2が 72.2% だったから、そこからも伸びてる。でも本当にすごいのはスコアの高さじゃないの。しかもね、ソネット 4.5 は 700B、 一超パラメータ級って言われてるのに、ミディアム 3.5 はたった 128B なの。パラメータ数っていうのは脳みその神経細胞の数みたいなもの。少ない脳みそで同じ点数取ってるのが本当にすごいとこ。小さい体で横綱に土俵際まで迫ってるみたいな話だね。それってすごく効率がいいってことだよね。そこは認める。でもね、
一番強いクロードオーパス 4.7 は 87.6% 出してて、まだ10ポイントくらい差はあるんだよ。しかも別の試験、ターミナルベンチっていうターミナルを自力で操作できるかのテストもあるの。ターミナルってあの黒い画面でコマンドを打つやつだよね。それを自分で操作できるかってこと？そう、チェス用のソフトを自分でダウンロードしてビルドするとか、 GPU の分散学習環境を組むとか、結構ガチな内容。ここでオーパス 4.7 は 69.4%、 GPT5.4 は 75.1%。 でもバイブはまだ点数を公表してないの。そのテスト受けてへんの？それずるいやん。都合悪いから隠してんちゃうん？隠してるかはわからないけど、公表してないのは事実。ターミナル操作の自律性ではオープン AI のコーデックスに水をあけられてるの。もう一個大事な話、コミュニティの検証では同じテストを繰り返すと約 40% で結果が変わるって報告もあるの。公式発表じゃなくて、あくまでコミュニティの実測値だから鵜呑みにはできないけど、無視できない数字だよ。同じことを聞いても答えが毎回変わるってことを？それはちょっと怖いな。そこまで単純じゃなかったんだね。そういうこと。だからバイブは完璧なコードを書く道具じゃなくて、人間がレビューする前提の道具って捉えるのが正解なの。なるほど。最強 AI が来たって浮かれるより、丸投げせずにちゃんと見直す方が大事ってことだね。その通り。性能の話はこれくらいにして、次は財布に効いてくる話、値段とワークフローの違いを見てみようか。見てこの表、3社の総合比較なんだけど、基盤モデルから SWE ベンチ、ターミナルベンチ、料金プラン、 OSS ライセンスまで全部1枚に並べて整理してみたよ。情報量が多すぎるよ。結局どれを買えばいいんだよ。もう表を見ただけで頭がぐるぐる回ってきちゃって、めまいしそうだしもう痛いよ。落ち着いて。これは順位を決める表じゃなくて、比べる軸がそもそも違うだけなの。コスト、ワークフロー、 OSS 度、この3つの視点で整理して見ていくんだよ。まずコストの軸から、クロードコードは本格的にがっつり使い込むと、月100、200ドルのマックスプランをちゃんと契約するのが現実的なラインになってくるんだよ。月に100ドルって結構な額だよ。それだけあれば僕のひまわりの種、一体何ヶ月分買えると思ってるんだよ。一方、オープン AI コーデックスはクラウドで GPT5.3 コーデックスが自立作業を進める方、ターミナル、ベンチ 77.3% で環境構築まで丸ごと自動でやってくれるんだよ。でもバイブの API 単価は入力 1.50 ドル、出力 7.50 ドルしかしないの。他社の半額以下っていう価格破壊をガチで仕掛けてきてるんだよ。これ半額以下でそんなんで性能ほんまに落ちひんの？逆に安すぎて怖いぐらいやわ。何パールあるんちゃうかってレベルでなち疑うで。しかも性能はさっき見た通り、バイブの SWE ベンチは 77.6%、 半額以下なのにここまで戦えるのがすごいんだよ。次はワークフローの軸、クロードコードは MCP をネイティブ対応していて、ジェットブレインズみたいな開発ツールとも深いレベルで連携できるんだよ。 MCP ってさっき出てきたツール同士がお互い会話するための共通言語だったよな。それをバイブもがっつり深く使いこなせるってことなんだね。バイブはテレポートっていうコマンドでローカルの作業をクラウドへシームレスに移行できて、 CLI 自体も Apache 2.0 ライセンスで公開されてるんだよ。しかも最上位モデルが修正 MIT ライセンスだから、 GPU を最低4機揃えれば自社サーバーの中に丸ごと持ち込んで動かせちゃうんだよ。軸がバラバラだって言われても、それでも結局見てるみんなはどれを基準に選べばいいと思う？正直僕も知りたいよ。値段と自由度の話をしたところで、実は市場全体がもっと大きく荒れてる理由があるんだよ。この後じっくり話すね。さっき結局どれを選べばいいのって疑問が残ったよね。実はその答えのヒント、今まさに市場そのものが根っこから大きく揺れ動いてる、まさにその渦中にあるんだよ。2026年6月1日にね、 GitHub コパイロットが定額制から重量課金制、いわゆる UBB に切り替わったの。地味なニュースに見えて、実は業界にとってかなり大きな転換点なんだよ。コパイロットも安泰じゃなかったんだ。毎月定額さえ払っておけば安心だと思ってたのに、正直ちょっと信じられないよ。
AI が自分でガンガン作業する自立型の利用が急増して、裏側のコンピュートコストが跳ね上がったのが原因なの。上位プランへの追加で$29も取られることがあるんだよ。そんな中で目立つのがカーソルの新モデル、コンポーザー2.5。なんと1タスクあたり約$0.07っていう桁違いに安いコスパで動いてくれる代物なんだよ。$0.07って激安やんけ。1桁も2桁も違うやん。桁が完全にバグっとるレベルやで。ちゃうもん。単純に安い方だけ選んどきゃそれが正解ってことちゃうん？そう単純でもないんだよ、モッチー。安さだけで飛びついて選ぶと、後で足りない機能とかサポート体制の薄さに泣くことだって普通にあるからね。気をつけて。例えば Google のジェミニ CLI は1日1000回まで無料で使える太っ腹な枠を用意してるの。しかも Apache 2.0のオープンソースだから中身の仕組みまで覗けるんだよ。だからね、正解は一つじゃなくて、使う人が誰でどう使うかによって全然変わってくるものなの。タイプ別に3パターンくらいに分けて整理して考えてみるね。個人開発者やフリーランスなら爆速で激安なカーソルか、太っ腹な無料枠を持つジェミニ CLI を使い倒すのが今のところ一番現実的な選択肢になるんだよ。中小企業とかアジャイルな開発チームだと月$100クラスの投資を許容してでもタスクを丸投げできるコーデックスやコパイロットの方が生産性を最大化できるんだよ。金融とか医療みたいな規制産業になるとコストの安さより監査体制の透明性とかセキュリティの担保がずっと優先されて、また違う基準でツールが選ばれてるものなんだよ。でね、コストだけの話じゃなくて、ミストラルがここまで本気を出してる理由には実はもっと大きな話が背景に隠れてるんだよね。これがまた興味深い話なの。ちょっと待って待って。さっきまでずっとコストとか市場シェアの話やったのに、なんで急にこんな凝ったレベルの大きなスケールの話になってん？そうなんだよ。2026年5月、フランス国民議会のデジタル試験に関する公聴会でね、ミストラルのアーサー・メン氏 CEO がそこでかなり強い危機感を表明したんだよ。属国？待って、ヨーロッパ全体がどこかの国の属国になってしまうってこと？なんか SF みたいで、さすがにそれは大げさすぎる話じゃないの？このままだと欧州は独自の AI インフラを持てないまま、今後2年以内に米国のテック企業に永久に依存し続ける。属国で本当に転落するってはっきり警告したんだよ。 AI 競争の主戦場はもうソフトウェアじゃなくて、電力と GPU をどれだけ持ってるかの勝負なの。ミストラルは2029年までに1ギガワットの計算基盤を作る計画を発表してるんだよ。そんな大きな話になってるんだ。でもそれとみんながこぞってバイブを推してる理由とどうつながってくるの？実はそこに EU AI アクトっていう欧州の AI 規制と米国のクラウドアクトってやつが大きな背景として深く関わってくるんだよ。クラウドアクトはね、米国のクラウド事業者に対してたとえサーバーが海外に設置されていても米国法執行機関からのデータ開示要求には必ず応じる義務を課す仕組みのことなの。それってどういうこと？サーバーをヨーロッパに置いといても意味なんてないってこと？なんか難しくてよくわからないからもうちょい教えてほしいんだけど。そう、たとえサーバーが物理的に EU 圏内にあっても、アンスロピックやオープン AI は米国籍の企業だから、米当局からの要求には絶対に応じなきゃいけない決まりになってるの。ほんまか？そんな大事なソースコードを米国のツールに丸ごと預けるのってめっちゃ怖い話やん。マジでゾッとするわ。そこで対抗策として効いてくるのがソブリン AI、 つまりデータ試験の考え方なんだよ。バイブなら欧州国内のクラウドや自社のサーバーだけで完全に完結できちゃうの。普段何気なく使ってるコーディングツールの裏側にまさかそんな凝ったレベルの話が隠れてたなんて本当に驚きだよ。実際 ASML やトタルエナジーズみたいな大企業や政府機関ももう導入済み、米国のサーバーに一切データを渡さず同等の性能を出せる。それこそがバイブの替えの利かない価値なんだよ。じゃあ今日話したフランスの本気度から数字の話までぎゅっと3行にまとめるね。結局のところどれが最強かじゃなくて何に使うかで選ぶのが2026年夏の結論なんだよ。おう、ついに結論出るんだね。僕正直クロードコードもコーデックスもバイブも似たようなものだと思ってたけど、そんなに使い分けのポイントが違うんだ。
全然違うんだよ。推論力を極めたい上級エンジニアならターミナルでオーパス 4.7 を動かせるクロードコード1よ。 SWE ベンチ 87.6% はクローズドモデル最高峰なの。逆に環境構築から PR 作成まで全部丸投げしたい効率重視のチームならオープン AI コーデックスが向いてるんだよ。ターミナルベンチ 77.3% が示す自立性の高さが強みなの。情報漏洩リスクを避けたいコスパ重視で、米国のクラウドに依存したくない会社や公共機関には自社インフラでエアギャップ稼働もできるミストラルバイブが現実的なんだよ。わあ、これ紙表やん。絶対保存しとこ。わい、後で見返すためにスクショも取っとくで。用途で選べて覚えとくだけでも仕事の迷いが全然違うもんな。助かるわ。みんなの現場ならどれ選ぶ？正解は一つじゃないから断定はしないよ。ぜひコメント欄でどのツール使ってるか教えてほしいな。それぞれの事情や理由も気になるんだよ。あ、そうそう。投げ銭してくれたら Y のひまわりの種グレードアップやで。飼い主には内緒で貯金しとくからな。頼むで。みんな頼んまっせ。待っとるで。もっちー、そこまで言わなくても見てくれるだけで十分嬉しいんだよ。もし気に入ってもらえたらで大丈夫だからね。無理はしないでほしいな。いつもありがとう。ああ、そういえば GitHub コパイロットの UBB 移行で他のツールまで巻き込まれていった話、実はもっと深い事情があってね。それはまた別の動画で。すごく気になるよ。それ絶対聞きたいから忘れないでね。約束だよ。楽しみにしておくね。ちゃんと覚えとくよ。今日も一歩前に進めた気がするな。最後まで見てくれてありがとう。コメントも待ってるね。また会おうね。参考になったらいいねだか評価してくれるとおやつ代になるよ。チャンネル登録もよろしくね。コメントも大歓迎だよ。バイバイ。またね。